はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は第3のビール、サントリーの今日の秋、贅沢作り、京都ブルワリー金星、京都の絶景を巡る、なんとか山電車、うまみ麦芽、1.3倍、アルコール度数 6%、 原材料が、発泡酒、麦芽とホップと糖類と、スピリッツ、小麦と炭酸ガス。原材料となる発泡酒を限定醸造しています。これ、檜山?違う、叡山電車。叡山電車展望列車キララ。とか書いてあります。京都は高校生の時に修学旅行で清水寺とか行きましたけどね。まあそれ以外行ったことないですけどね。まあ京都は舞妓はんが可愛いですよね。可愛いっていうか美人っていうかね。それではこの乾杯。あ、これ美味しい。美味しいね。サントリーと。香りがね、あれですね。なんていうんだっけ。香りがいい、いい香りしますね。いい香りします、これは。このね、色がね、茶色っぽい。これなんて言うんだっけ、このね。琥珀エビスみたいな、風味があるね。美味しいですね。そこそこ美味しい。こちらは、贅沢なコク、二条大麦麦芽の中から厳選したうまみ麦芽を 1.3 倍使用、ホップの配合を工夫し、ホップのコクとうまみを多く付与する味わいホップ製法。アルコール度数 6% による飲み応え。華やかな香り。希少ホップであるギャラクシーホップを一部使用。ホップの香りをより引き立たせるレイトホッピング製法。こちらが8月の21日発売となっております。まあ、美味しいんだけど、ちょっとなんか、なんだろう、このしつこい味というか、しつこい風味がありますね。なんというか、こう、まあ、一杯飲んだらもういいかな、みたいな。しつこさね。このなんというかこの。もう一杯飲んだらもういらねえかなっていう、しつこい味わいがありますけど。まあ一本ぐらい、もう何本も飲みたくなるような味ではない。とは思いますね。ちょっとこのしつこさがあれだな。
なんかこう、変に甘いと言いますか。風味がちょっと、なんか甘いな。うん。これも糖類使ってるから、ちょっと甘いのか。この、なんというかしつこい、舌にこびりついてくる、で、こう、風味がね、まあ、ある、感じはあるけど、まあね、第三のビールだしな。まあ、そんなもんか。まあ一般的ななんか琥珀エビスっぽい風味がある、まあ第三のビールって感じではありますけど、ちょっとやっぱ甘みがあるな。苦味より甘みの方が若干強い感じがするけど、こういう、やっぱ苦味がないんだよな。全体的になんか苦味がなくて甘みがあるんだけど、その甘みがビールに甘みがあるっていうのはちょっと飽きやすいよね。飽きが来る。秋だけに秋が来るっていうね。まあそういうのはありますよね。まあこんな、そこまで美味しいかって言われると、コクはあるんだけど、甘みが若干強い。香りもまあ強い。まあ普通ぐらいかな。はい、4443です。おしゃれ出ました。